いや我々二人だけ。見ろこの大自然。大昔ここには国があったという。だが生存競争に人は敗れた。過酷な自然、天剣の地だ。大冒険の匂いがする。猛獣の数がおびただしいな。とても数えきれない。今の君では打ち取れんような生物がざっと500体以上。力をつけねば夜もおちおち眠れんぞ。なんでいるとかいねえとか数とかわかんだ？人事ではない。君もこの力を身につけるのだ。覇気という力を。覇気？